人魚姫。このわしが何者かお主ら八百比丘尼という伝説を知っておるか。時は飛鳥時代、ある娘が好奇心に負け人魚の肉を口にしてしまったそうな。その肉が不老不死をもたらすとも知らずに、以来その娘は老いることも死ぬこともなく、今もずっとこうしてあの人魚の味が忘れられず釣り糸を垂らしてるそうな。まるで懲りていない。人魚ってそんなうまいんすか？気になるのはそこですか。ではあなたは1000年以上生きておられるのですか？年も取らぬから一箇所にとどまることもできず、日本各所を渡り歩くことになったがの。今は誰もおらずほっとしておる。ご主人と気が合いそうな方ですね。不老不死で一人で生きることに後悔はなかったのですか？わしの人生1300年後悔自体一度もしたことないぞい。友達にしたくないタイプだ。